休暇の過ごし方というのは実に難しい。俺のように休みが不定期かつ制限の多い仕事をしていると、計画性を持って休暇の予定を立てることがまず難しく、仮に立てたとしても思惑通りにことが運ぶことは至極稀である。したがって休暇を迎えると、睡眠をとったり体を動かしたり読書をしたりと、さして計画を立てずともできる行動が多くなり、胸を張って趣味だと言えるようなものは元から考えなくなっていく。そしてその魚らしき習慣はこの学園に入ってからも変わることはなかった。無趣味人間、ここに極まれりって感じね。寮のロビーで柔軟をしている俺を見て、天音がため息混じりでそうつぶやく。生きてることが苦痛で仕方ない。でも俺には生きるしかないんだ。そこでため息吐いたり鬱陶しい副音声を当ててるくらいなら、こっちに来てもっと堂々となじったらどうだ。土曜の昼間から柔軟体操やってる男とかつまんなくてヘドが出そうなのよさ。訂正する。やはり少しはオブラートに包め。無性に腹が立つ。にしてもさ、本当にやること何もないの？ヘドはさすがに出ないけど、見ててため息の一つもつきたくもなるわよ、それ。天音が俺の傍らに来てしゃがみ込んで言う。そう言うな。これでも何もしないよりは幾分マシだと思ってる。確かにそうだけどさ、それでもせっかくの土曜なんだから、少しはなんかこう、もっとそれらしいことしたらいいんじゃないの？いろいろとめんどくさいやつだ。柔軟を一旦休止して立ち上がって天音の方に向き直る。じゃあ余暇を過ごすプロフェッショナルとして天音先生が俺に余暇の素晴らしい過ごし方を教えてくれないか？だからお前はどうやって余暇を過ごしているんだ、天音。その、いやだから週末のアバンチュールを優雅に過ごしまくる人生の達人周防天音先生に素晴らしい余暇のエンジョイの仕方を伝授してもらおうと思ったんだが。口真似すんな！それに何よその安いコピー！アバンチュール処女解放、そしてびっくり開花。こうさ、顔めがけて水平にチョップとか打っていいと思う？俺に聞くな。で、どうなんだ？天音の休暇の過ごし方ってのは。そこに話戻すんだね。話。人を無趣味人間呼ばわりしたんだ。さぞいい趣味をお持ちなんだろう。さあ。習慣、大人の隠れ家とかに特集されそうなパーフェクトな趣味なんでしょうな。さあ、どうぞ。マキナ、後で覚えてなさいよ。私の趣味は、掃除と洗濯と料理かな。俺は天音の両肩に手を置く。お前は重大な間違いを犯しているぞ。俺がそれをしっかりと教えてやろう。ごめん、わかってるからやめて。それはな、趣味とは言わないんだ。ダメ、お願い言わないで。ジタバタ暴れる天音を押さえつけ、目をまっすぐ見て作り笑顔で言う。それは家事。いやー、分かってたけど改めて言われるとすごく惨めだ。天音は俺の両手から逃れると、がっくりと膝をついて頭を垂れた。すかさずマキナがサイドに寄って背中をポンポンと叩きながら、まあなんだ、そのうちチミにも生きがいってもんが見つかるかも
もしれんから、それまではつまらない専業主婦でも頑張ってやってみるといいじゃないかね。しかしやっぱりチョップをさ、こう。保護者はお前なんだからお前が判断しろ。まあ周囲もこんなありさまではこれから先も俺に胸を張れるような趣味など生まれそうにないだろう。昼間から何をギャーギャー騒いでるのよ。うるさくて起きちゃったじゃない。明らかにずっと前から起きていた様子で一丁髪のみちるがやってきた。ちなみに一丁髪とは首を突っ込みたがり屋の関西弁で、あまねが使っているのを聞いて教えてもらった。ユージの無趣味ぶりをみんなで弾劾してたのよ。趣味？ああ、俺にはきちんとした余暇の過ごし方がなくてな。それで非難を受けていたんだ。確かに、あんたは趣味とかなさそうよね。ずっと部屋で親指だけの腕立て伏せとかしてそうなイメージ。言いたいことはわかるが、それは指立て伏せじゃないのか？チルチルの趣味はオナニーだもんね。何言うのよ、いきなし。だってチルチルが毎日することで習慣になりそうなのって、それぐらいしか思いつかないのよさ。あんたに私の何がわかるって言うのよ。そんなの毎日はしてないわよ。猿みたいな扱いをしないでくれる？毎日じゃないにしてもしてるのは間違いないのよね。それはってユージがいる前でする話じゃないでしょ。あら、私は堂々と言えるわよ。昨日だってユージのことを考えながらこう指でうっとりした口調で明らかに誘うイメージでそんなことを言うな。ユージもなんとか言ったらどうなのよ。むしろこの状況で俺が何を言ったら収まるんだ。そんなオナニーとか言わないようにしなさいとか、そういうこと言ってたしなめればいいじゃないの。で、チルチルは週に何回すんの？指？道具？ユージをおかずにしてやったことある？七とか思い出せる？皆さん集まってみちる様のオナニーの話ですか？もうここの建物ごと爆破してやりたい。みちる様、爆破にはそれ相応の知識と資材が必要になってくるので、あまり現実的な手段とは言えませんよ。わかってるわよ、そんなこと。例え話を本気にしないでよ。申し訳ありません。みちる様ならばやりかねないと思いまして。もう少しは静かにしろよ、お前ら。まあここに来てからと限定するのならば、こいつらとこうしてたわいもない会話をするのが俺にとっての余暇の過ごし方と言える。それだけでも学園に通うことで得られたものは確かにあったのかもしれない。そういや、榊は？話題が話題だけに仮にいてもいなくなりそうだが、今日はあのカッター女の姿が見えなかった。いつもの特等席、ロビーの端の柱の横にもいた形跡もない。今日は出かけてるわよ。大きなトートバッグを下げてましたね。かなり早い時間でした。そんなに早い時間に？ええ、私がちょうど起きた時でしたから、5時過ぎぐらいでしょうか。それは確かに早い。俺のように早朝から決まったトレーニングメニューをこなす人間ならともかく、そんな時間に活動するのは太極拳をしている老人かラジオ体操の小学生だけだ。バッグの中、何入ってんだろなんでしょうね。大量のカッターが入ってるとかでしょうか。う。相変わらず謎よね、あの子は。というか、前にもこんな話したっけ、ここで。そういえばそうだな。以前にここで怖い話をした際のことを思い出す。
あの時は榊の素性の一端を見ることは確かにできたが、あくまでも一端は一端であり、それ以上のものは一切なかった。榊のプライベートというのは相変わらず謎に包まれている。学園から戻ってきても速攻で部屋にこもってしまうし、たまに出てきたと思ったらろくに話もせずに退散してしまう。あいつこそ何してるんだろうな、ヨカは。取り立てて知りたいわけでもないが、明けっぴろげに近い他のメンツに比べて、ひた確信する榊の様子が少しだけ気になった。何かな。あんたとりあえずそこから離れなさいよ。何言ってんのさ。生、老い、病、死。いずれもその根底にあるのは生の喜びなのよ。なんでマキナはこんな子になっちゃったんだろう。悲しむのもわかるけど、これが現実だ。受け入れろ。な。私が悪いのかな。もっと肌の露出を減らさなきゃいけないのかな。あの子、教室では本読んでるじゃん。読書じゃないの？趣味。それは違うと思います。どうして？榊さんは本を読んでいる素振りだけで、実際は読んでいないことが多々あります。決まった数ページを何度も繰り返したり、そもそもページをめくらなかったり、何日もずっと同じ本を読んでいたこともあります。不自然なまでに詳しいな、サチ。はい。マキちゃんに言われて、一時期ずっと観察しておりましたから。以前、榊の素行調査を行った時の話か。あれも榊にとっては死ぬほど驚かされた上に意外な一面までバレるというかなり散々な出来事だったが、その後も調査を続けていたのか。サッチンの調査能力は完璧なのよさ。それはともかくとして、あまりどうでもいいことに幸を使わないようにしろよ。ともあれ、これで読書説は消えたことになる。ナイフアクションとか。カッターからの安易な発想よね、それ。だって他にないでしょ。歩いてるか座ってるか本読んでるかカッターで人に切りつけるかしかあの子の姿って見てないんだもん。改めて言ってみると、なかなかに凄まじい人物像が浮かび上がる。まあいいじゃない。あの子だって人間なんだから、影でおなったりエロ画像を集めたりしてるわよ、きっと。この話題は余暇の過ごし方だったはずなのに、いつから榊の性生活を想像する流れになったんだ？暇で何もすることなかったらとりあえずエッチに走るんじゃないのかな。じゃあ、何か榊さんに変化がありましたら、皆さんにご報告いたしますね。しなくていい。別にしなくていいぞ、サチ。はい、わかりました。ではしません。こんなどうでもいいことが発端で、寮内に妙な空気が流れてもまずい。榊が話したくなければ勝手に話すだろう。知ったところで特にメリットもないことで詮索するのもおかしな話だ。あ、いっけね。洗濯物洗ったまま干すの忘れてた。じゃあ私戻るね。あまねがバタバタと部屋の方へ戻っていく。サチもマキナもそれに倣ってソファーから立ち上がった。まだ一人腰掛けたままの俺にミチルが問いかける。どうしたの？ユミコのことが気になってる？いや、別にそうじゃないが。俺は単に柔軟の続きをやるにとどまっていただけなのだが、ミチルは自分の問いかけを答えとして断定し、話を続ける。まあ気になるんだったら早朝にでも入り口で貼っておけばご本人に直接確認できるんじゃない？そんなに暇じゃない。へえ、ついさっき無趣味ぶりをさらけ出したばっかりなのに。俺に言う前にオナニー以外の趣味を見つけろよ、ミチル。そっから離れろって言ってんでしょ。やるわよ。みちる様、本当にオナニーが趣味だったんですか？みちる様。まあ、人生長いんだから、そういう時期だってあるさ。猿のようにたけってオナニーにふけり、
次の目標を考えるんだな、みちるくん。何か口に詰め込んで死なない程度に苦しめられるものとか落ちてないかしら。金色の頭をバリバリとかきむしりながらみちるが叫ぶ。結局、榊の余暇の過ごし方とやらは、頭痛のしそうな話題にかき消される形で伺い知ることはできなかった。元よりさして興味のある話題でもなかったので、俺は何セット目かの腕立て伏せをする間にそのことをすっかり忘れてしまったのだ。ちょっと早かったか。前日の疲れが残っていなかったせいか、いつもよりも早い時間に目が覚めた。別に早くて悪いこともないので、そのまま走りに行こうと柔軟を始める。趣味か。ストレッチをしながら昨日のここでの会話を思い出す。こうして朝起きたところでいきなり柔軟を始める俺は確かに無趣味なのかもしれない。一般的に見れば体を鍛えることが趣味と言えるのかもしれないが、そもそも俺にとって体は商売道具であり、鍛えるのは仕事の一環とも言える。基本的に何事についても強い関心を持たない将来の性格がこの無趣味につながっているのだろうか。そういう意味では何者も遠ざけて表面上は何事にも興味のなさそうに見える榊も同様なのだろうかと考える。そういや、昨日は榊の話を、言いかけたところで人の気配を感じて振り返る。入り口のところで榊が驚いたような顔をしてこちらを見ていた。足元には大きなトートバッグが置かれている。見るからにいろいろなものが入っているようで、ところどころ何か木のようなものが口から外にはみ出していた。早いのね。何がだ？起きる時間がよ。そこで昨日の港の会話を思い出す。榊が休日の早朝、一人で外出をすること、大きな荷物を持っていること以外は何をしているかわからないこと。相変わらずそれが何であるかということに興味はなかったが、会話の流れで少し質問をしてみることにした。榊こそ早いじゃないか。どこへ行くんだ？別段ちゃんとした回答を求めていない質問だった。あくまで流れで聞くような感じだったのだが。榊は一瞬口をつぐみ、別に私が何をしようが勝手でしょ。そう突き放すような言葉で答えた。質問の答えが微妙に食い違っているな。どういうことかしら。俺はどこへ行くんだと聞いたんだが、榊は何をしようが勝手だと答えた。これは質問に対する回答として少し食い違う。今からしようとしていることに神経が向いているから聞いていることと微妙にずれた答えを出してしまう。あなたのそういうすぐ上げ足を取る言い方不快だわ。すまんな、性分なんだ。とにかくもう聞かないでちょうだい。わかった。じゃあこれ以上は聞かないことにする。俺があっさりと引き下がったのが意外だったのか、榊は明らかに狼狽した様子を見せた。それじゃあ失礼するわ。ああ、言ってくれ。邪魔をして悪かった。きびすを返した榊は俺にそう答え、再度背を向け柔軟を始める。きびすを返した榊に俺はそう答え、再度背を向けて柔軟を始める。床に座り手を伸ばそうとしたとき、まだ玄関に気配があるのに気づいた。どうした？何か用か？なんでもないわ。榊はムッとした様子でドアを開けると、そのまま出て行ってしまった。怪しいわね。何をしようとしているんでしょうか。あの荷物、
気になるのよさ。やっぱり武器とか入ってたんじゃないの？お前らいたのか、暇人だな。榊が出て行って数秒後、ロビーの角から寮の他のメンツがゾロゾロと登場した。ひょっとしてこの朝早くからこのために起きていたのか。あまねはいやーという感じでてへへと似合わない笑顔を浮かべながら、なんか、昨日の流れでちょっと気になっちゃってね。みんな考えることは同じだったんですね。ユージがもうちょっと押せばユミコきっと言ってたよ、あの流れだったら。悪いが俺はそこまで興味がないんでな。単に言えるようなことだったら俺が軽く尋ねた時点であいつも答えていたに違いない。それをあえて話さなかったのだから、榊にしても話したくない理由があったのだろう。しつこく聞いて不快な思いをさせるほど俺は無駄な好奇心とやらを持ってはいない。あの荷物だよ。あそこに組み立て式の羽とか変な光る棒とか衣装が入ってて、人知れずユミちゃんはそれに着替えてコスプレとかしているのよさ。おお、その心は？普段が目立たない地味無口キャラだから、休日ぐらいはきっと羽を伸ばしたいと思ってるに違いないのよ。だから文字通り羽を。どや？あまねそろそろ適当に黙らせとけ、こいつ。しんどいしつけだけ母親に押し付ける父親って嫌われるよ。どうしましょうか、風見さん。調査するのでしたら命じていただければすぐにでも。そんな草のものみたいな動きはしなくていい。つまんない。知りたいんならみちるが独自で調べるんだな、1対1で。うげ。みちる相手だったら初手からいきなり刃物もありえるわよね。血を見ることになりそうですね。みちる様のお体が心配ですが、自ら選んだ道でしたら致し方ありません。覚悟します。やるっつってねえでしょ。勝手に覚悟完了すんじゃないわよ。大丈夫。命は一つじゃない。チルチルなら3つぐらいに切られても、それぞれが真ミチルとなって生まれ変われるのよさ。プラナリア？ねえちょっとマキナ、あんた私をプラナリア扱いか？いいから、俺にそろそろ柔軟をさせてくれないか、お前ら。よう。その日の夕方。一通り外でトレーニングを終えて、戻ってきて柔軟をしていたところ、榊が戻ってきたところと鉢合わせになった。荷物を自分の影に隠すように置いて、視線をそらすようにして立っている。朝は悪かったな。ひとまず朝の比例を浴びる。ええ。榊は曖昧な返事をして相変わらずその場でもじもじとしている。じゃあな。振り返り再び柔軟を始める。榊はまだその場に突っ立ったままだった。榊？俺が改めて話しかけると、ハッとしたように榊はこっちをきっと睨み、どうもしないわ。どうもしない。俺にではなく、明らかに自分に言うようにそう言って、バタバタと部屋へと戻っていってしまった。榊が去っていった方を見る。何か言ったわけでもないのに、妙に緊張を強いてしまったようだった。何かあったのか、あいつは。首をひねっていると、ひょっこりと図体のでかいのが榊の代わりに顔を出した。なんか、ちょっと話したそうだったね、榊さん。あまねがニヤニヤしながら近づいてくる。そうか、別に俺は何も感じなかったが。それはユージが基本的に鈍感なだけよ。ソファーではなく床に
体育座りで腰を下ろす天音。柔軟をする俺に顔を近づけ、香水の匂いをさせながら話を続ける。ねえ、ってどうなの？榊さんにちょっとは興味出たの？今の会話を聞いて、なぜ俺が榊に興味があると思えるんだよ。あるからそんな思わせぶりな態度をとってるのかと思ったのよ。あえて踏み込まず、榊さんからやってくるのを待つというか。お前ならともかく、俺はそういう釣りみたいなことを人間関係には用いない。あらやだ。私はしないわよ、そんなこと。やるならもっと直接攻撃の方が性に合ってるわ。露出狂のお前なら確かにそうだな。見くびって悪かった。半分は天然で言ってるんだろうけど、ユージって時々本当にひっぱたきたくなるわね。性分でな。にしてもさ、榊さんって本当に何してんだろうね。誰にもほとんど関わらず一人でいるし、辛くならないのかな。一人でいた方が楽なことだってあるだろう。はい。では今日はこれで終わります。起立。休日も終わり、いつもの平日がやってきた。何事もなく一日の授業が終わり、幸の号令で区切りとなる。授業のある日は無趣味を非難されることもなく、こうやって平穏に暮らせるからありがたい。そのままカバンを肩にかけて教室を後にする。部屋に戻り荷物を置いた後、なんとなく寮の屋上へと上がってきた。特にすることのない時は、こうやって誰もいない場所へ来て、誰もいないところ、つまり空を見ていることがある。孤独を好むわけではないが、日頃喧騒に包まれている中だと、そういうこともしたくなる時もある。ドアがゆっくりと開き、人影が見えた。こちらを認識した瞬間、その人影は少し怪しげそうな顔を見せた。また、あなたなの？悪いな。この寮に住んでいる限り、こういうこともある。別に悪いと責めているわけじゃないけど。じゃあいてもいいか、ここに。私が決めることじゃないわ。榊の了解をもらい、手すり沿いに横に立って空を眺める。強い青と光が鉄製の手すりを焼いて熱を伝わらせている。俺が無言のままでいると、榊はやがてこちらを向いて、ねなんだ？ひょっとして立ったまま寝ているの？あなた。いや、寝てはいないが。何も言わないから寝ているのかと思ったわ。何か喋っていたり、質問でもした方がいいか？別にいいわ。そんなことしなくても。そうか。ならば好きにさせてもらう。榊は少しだけ首を上に上げ、空をずっと見つめている。長い髪が海風に煽られ、旗のように舞う。よくここには来るのかしら。どうしてそんなことを聞くんだ？前にもここで会ったじゃないの。そうか、そういえばそうだったな。答え、手すりに手をかけながら言葉を続ける。時々こうやってここに来て一人で空を眺める時がある。あなたが？らしくないわ。あくまで時々だ。そういう時はここに来る。そう。一人になりたい時は誰にだってあるだろう？違うか？それは私に向かって聞いてるの？いいや、あくまで俺の話だ。日差しはもう夏の雰囲気を感じさせるほどに強くなっていた。近くを飛ぶトンビの影がはっきりと姿がわかるほど色濃く地面に映っている。
その影の動きを目で追っていると、榊がポツッと声を出した。あなた、聞かないのね。何をだ？私が休みの日に外で何をしているのかを。榊は顔だけを俺の方に少しだけ向け、言葉を続ける。ああやって早朝から出て行ったら何をしているのか聞こうとするものじゃないかしら。ああ、だから最初に少しだけ聞いた。でも、それから一切聞こうとしなかったじゃない。最初に尋ねた時、もう聞くなと言われた。だからそれ以上は聞かなかった。え？話したくなったら話すだろうし、俺は人のことにあれこれ口を挟むつもりはない。挟むことがあるとするのなら、俺も少しだけ榊の方に顔を向ける。向こうの方から俺に歩み寄ってきた時だけだ。榊に限らず、俺はこの学園にいる連中に必要以上に干渉することはない。嫌う理由もないし、意識して避けることはないが、だからといって理由もないのに接近することもない。ただ向こうから接触を求められた場合には、それもまた理由もないのに避けることもないだろう。師匠が言っていたことを俺は忠実に守るだけだ。榊は俺の顔をじっと見ていた。不思議な珍しいものでも見るような目で。何が榊の興味を引いたのかはわからないが、それは今までの興味のなさそうな目とは明らかに異なった目だった。どうかしたのか？俺の問いに榊はふっと軽く目を閉じると、なんでもないわ。言って手すりから離れ、階段の方に歩き出すと、こちらの方に一度振り返り、部屋に戻るわ。そうか。一言だけ答えた俺に榊はまた不思議そうな目を向けると、あなた、変わってるわね。本当に。俺は真っ当なつもりなんだが、いつもそう言われる。答えると榊は珍しく少しだけ微笑んで、それじゃ。ああ。鉄製のドアが開き、榊の姿が向こうへと消えていく。さっきのトンビが榊を見送るように弧を描いて去っていく。太陽はゆっくりと昇り始め、やがて来る夕暮れに近づこうとしていた。俺も手すりから離れると、日差しで熱されたコンクリートを踏んで階段の方へと歩いていった。変わってるか。お互い様だろう、それは。酔っ払いに酔っ払っていると指摘されるような微笑ましい理不尽さを感じる。互いに特徴を共有したからなのか、俺はなんとなくあの榊とほんの少しだけ打ち解けたような気がしたのだった。